本日の紅茶はローズヒップティー。ドッグローズの皆さんにハイビスカスが引き立てる美しいルビー色の紅茶です。今日の豆知識はティーバッグの入れ方の注意点の2つ目です。ティーバッグで紅茶を入れるときに最後に味をギュッとしたくてスプーンとかで押し出すと思うんですけれども、それやっちゃいけません。苦味が出てしまうのでティーバッグはそっと取ってください。それではディーツイン。今回匂いからもう本当にバラの匂いというかすごくて、酸味がすごいんですよね。味もですね、酸味がありつつも嫌な酸味ではなく、すごくゴージャスな味がしますね。カップ白いのにすればよかったなって後悔するぐらい綺麗なルビー色の紅茶なんですよ。ぜひ皆さんは飲むときは白いカップで飲んでみてください。それではまた明日。